目を覚ましてくれ。もう一度君と。おい、目を覚ませって。今度こそお前と。おはよう。よかった。君が頭を打って運ばれたって聞いて。この3日間本当に不安だよ。そうだよ、みんな。君の方が不安だよな。大丈夫か？苦しくないか？どこも痛くない？僕が誰か、わかる？やっぱり覚えてないんだ。先生がさ、大事には至らなかったけど。記憶を失ってるかもしれない。信じらんないよ。本当にこんなことが起こるなんて。信じてもらえるかわかんないけど、これほら、この写真に写ってるのが僕たち。僕はね、君の婚約者なんだ。これは結婚式場に下見に行ったとき。こっちは、婚約指輪を見に行ったとき。ああ、何を言ってるんだって顔だね。いいんだ。それで、思い出すのは、ゆっくりでいいから。なんなら、昔のことは思い出さなくても。この体より、大事なものなんてない。元気になるまで、僕がそばにいる。君のこと、一生守るって誓ったから。体熱いね。待ってて、先生を呼んでくるから。はい。リンゴ、よかったら食べて。ほら。美味しい。よかった。見よう見真似で切ってみたけど、君ほどうまくいかないな。ああ、あのね。僕が体調を崩すと、君がよくリンゴを剥いてくれたんだ。どんな薬よりも、君の優しさが効いた。そう。
僕たちは一緒に暮らしてたんだ。ん？なんで謝る？思い出せなくて、申し訳ないって。いいんだよ。たとえ君の頭から記憶が消えても、二人で過ごした日々は消えないだろう。大切なのは、これから。君をそばで支えられたら、それでいいんだ。あ、そうだ。後で君の好きだった花、買ってきてあげる。一緒によく聴いてた音楽も、かけてるよ。僕らの楽しかった時間、ゆっくりと思い出そう。え？事故の時のこと。それはおいおい話すよ。目がトロンとしてきた。薬が効いて、眠くなってきたかな。さ、布団をかけてあげる。このまま、ゆっくり寝てね。いいか。いいか。君は頭を撫でられるとすぐ寝ちゃう。それじゃおやすみ。大好きだよ。静かにしてろよ。おい、誰も呼ぶんじゃねえよ。な、暴れんな。ベッドから落ちるだろうが。仕方ねえな。よいしょ。俺、動けねえだろ。いいからこのままおとなしくするんだよ。で、そのままその目でよく見てろ。俺のことを思い出せるかよ。そうかよ。いいか、俺はお前を奪いに来た。誰よりもお前を理解してお前のことを愛してる。このまま俺と逃げてくれよ。いや、ここじゃなくて安全な場所を確保してるから。婚約者？そいつの言ってることは真っ赤な嘘だからね。騙されんなよ。そいつはお前を陥れようとしてる。いや、わかってる。事故に遭う前からお前はずっと俺に SOS を出してたんだからさ。おい、まだ信じられないのかよ。なら、お前、耳弱いだろ。知ってんだよ。小さい頃からずっとお前を見てきた。弱いとこも。好きなとこも全部知ってる。幼馴染？いや、それ以上の存在だよ。いや、安心しろって。あいつから逃げられたら一つ一つ丁寧に思い出させてやるからさ。だからそんな震えんなよ。何？何か思い出せそう？本当はずっとこうしたかった。好きだよ。ずっと好きだった。あんな奴のこと思い出さなくていいから、このまま俺と生きてくれよ。何やってんだ。ああ。
彼女から離れろ。お前こそそこから出てけよ、偽婚約者が。お前何のつもりだ。見ての通り彼女を奪うつもりなんだけど。こんなことしてどうなるか分かってんのか。彼女は僕の大事なフィアンセとでも言いたいの。あんなことしといて。お前には関係ない。とにかく彼女を離せ。嫌だね。ほらこれ、彼女の顔見てみろよ。怯えた目をして貴様のこと見てる。記憶はなくても貴様を警戒する気持ちが体に刻まれてるのかもしんないね。かわいそうに。俺ならこの子を傷つけることは絶対にしない。僕だってしない。彼女を世界で一番愛してるんだ。お前ねえ、僕を信じて。君が一番好きな花、結婚式でブーケにしようって話してたんだ。それに結婚指輪だってある。これでも僕を疑うの？事故に遭った子を襲うような、あんな乱暴なやつを信じちゃダメだ。おい何言ってんだ。はぁ、事故の原因を作ったのは貴様だろう。なんだと。俺のスマホに全て残ってる。彼女からずっと相談を受けてきたから。フィアンセの愛が重すぎる、距離を置きたいって。貴様の家から逃げようとした途端で車にはねられたんだよ。それはちょっと俺が守ってやる。今まではフィアンセがいるからってこういうの我慢してた。でももう我慢しない。誰にも渡さない。俺自身の手で幸せにする。確かにこの男の言う通り、君は僕から逃げる途中で事故に遭った。それは認めるよ。けど束縛も独占も僕なりの愛情だったんだ。もう一度やり直させてくれないか。この男何人もの女と付き合ってきたんだろう。僕は違う。僕は君だけを一途に愛し続けることができる。今更だろ。こいつは俺だけのものだ。今まで付き合った他の女なんて関係ない。こいつは特別だから。俺にしがみついて離れないこの手も、この触れてる唇も、俺だけのものだから。ダメだよ。そいつの前でそんな甘い声出したら僕は枯れる。今度こそ君を幸せにできる。そっちを見ちゃダメだよ。俺だけ見てろよ。おいで、こっちに来れば幸せな未来が待ってるよ。ほら、本当にここにされるの好きだね。するたびに目がトローンとするその顔、僕以外に見せちゃダメだよ。ただの幼なじみじゃ君を満足させられない。僕君の気持ちいいところ全部知ってるんだから。どっちを選ぶ？僕と結婚してください。